はい、整体院朝院長の朝吉明です。はい、まだ声が治っておりませんが大丈夫です。今日土曜日なんですけども、今日に関しては、たまたま3時台、15時台ですね、この時間帯に2人の方が同時に、まあ同時というかちょっとほんとずれてますけども、施術を受けたいというブッキング、ダブルブッキングが、ダブルブッキングなのよ。そうですね、2人とも3時台に受けたいという方がいたので、今後はですね、土曜日の3時台は受けたい方が重なるっていうことを覚えておいてください。ですから、スケジュールを見て空いてる、1時、2時とかですね、3時は混むっていうふうに思っていただけるといいと思いますし、3時を取っていただけると、優先的に植えられるということなので、3時は認知期が高いということを知っていただけたらなと思っております。はい、またですね、今、忘年会シーズンで肝臓に気になっている方が、さっきも来られたんですけども、忘年会で肝臓が、大丈夫か不安の方がいらっしゃいましたら、肝臓整体っていうのをやっておりますので、お酒を飲んでもですね、肝臓がですねしっかり動いてくれて、どんだけお酒飲んでも肝臓の動きをですねしっかりお酒を分解して排出してくれるという、そういったね、肝臓に仕上げることで、忘年会シーズン、年末年始ですね、お酒だけじゃなくても甘いものもですね、糖を分解することがですね、肝臓がしっかりできる、もしくは胃ですね、食べたものを消化しやすくなる。それによって、肝硬変だとか、なんか胃の問題ですね。そういったものが解消できると思いますので、胃やですね、肝臓や、腸にですね、不安がある方は、この時期、飲み会も多いと思いますので、なるべく早めにお待ちしております。また、ですね、年末年始は私は出張に行く予定がありませんので、ガンガン予約を入れていただければ、そのまま絶対、できるようになっておりますので、スケジュール表で空いてるとこあれば、ガンガン詰めていただければなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい、本日も9月9日土曜日、よろしく、明日も日曜日ですね。はい、ご予約お待ちしております。はい、年末年始忙しいと思いますが、ぜひ、体のメンテナンスしっかりしてお越しくださいませ。お待ちしております。よろしくお願いします。